こちらのコーナー。癒してあげない。今夜もあなたとよ。こちらは僕たち二人がお送りする癒しのコーナーです。学校や職場または家庭の中で疲れを感じているあなたのために、あなたのために僕たちが精一杯癒しを運びます。はい、まあ癒しているのか毎回疑問ですがそれでも力の限り皆さんのリクエストにお答えしますよ。はい、頑張っていきたいと思いますよ。はい、よし、じゃ あこれも引くやつか。はい、はい。ミスティネームミサ、ありがとうございます。ありがとうございます。ひろたん、ゆうたん、こんばんは。こんばんは。あたしゃ、あたしゃ、あたしはって書いてあるけど、ああ、私は4月に腰の病気で手術が必要で入院してしまい、うん、4年間働いていた仕事を辞めてしまいました。辞めたくなかったのですが迷惑かけてしまうので辞めてしまいました。うんうん、5月に退院してからというものの、うん、今は不景気の就職難、いろいろ面接とか行くものの断られてばっかりで落ち込みまくりです。ひろたん、ゆうたん、どうか私に元気が出る言葉で、可愛くなおかつ頑張れる言葉で癒してください。かっこ泣き。シチュエーションは彼氏と部屋にいる時でお願いします。可愛くって入ってなかったかい。入ってたね。入ってたよね。もう可愛いってなんだか最近わかんないです。俺もよくわかんねえ。なんだろうね、可愛いって。じゃあ、はい、大丈夫かい。ダメですけど。そうだね、はい、いつもどうね。それでは行きましょう。3、2、1、ミスティ。ミサはさ、ね、ほんと残念だったよね。今回はね、腰か、腰揉もうか。揉む揉む。はい、横になって、行くよ。よし。痛い？あ、うん、大丈夫。いや、こういうことしてるとさ、なんかちょっと変な気分になってくるよね。いや、冗談だよ、怒んなよ。早く腰良くなってさ、また元の職場に戻れたらいいよね。うん。俺も応援するからさ。それまで、頑張って。それまでは、俺が全部面倒見るから。なんくるないさ。以上です。はい。タイトルつけていいですか？どうぞ。迷子です。それは、君の状況下だろ？え？心理状態だろ、君の。でもさ、実際なぜ普段ってなんかそんなもんじゃん。まあ、なんかもうあっち行ったりこっち行ったりじゃん。ただ最後に何来るないさはいらん。あ、まあそれまではまあ迷子だったとしてだ。沖縄設定です。迷子だ。待って、その沖縄設定必要だったか。うん。あ、そうか。まあゆうたんがそういうんだったら、やっぱこの安心させる、この柔らかい感じで包み込むような安心感を与えるっていうのはやっぱり沖縄のね、何来るないさ。うん、まあもうフォローはこれでやめときます。はい、ね、ひろたん、じゃあ行きますよ。元気が出る言葉で、可愛くなおかつ頑張れる言葉で癒してください。シチュエーションは彼氏と部屋にいるとき。3、2、1、ミスティ。よー、元気にしてっか。元気なわけねえか、腰痛いんだもんな。仕方ねえよな。まあまあさ、やっちゃったもんは仕方ないしさ、元気出せってって言われても困るよな。あんまり、頑張れ、とか、元気出せ、とか。なんだろう。そういう風にさ、元気出そうと思ったんだけど。やっぱそれよりも、たとえどんなに辛いことがいっぱいあってもさ、いつかきっとこう、楽しいこととかいっぱいあるじゃん？まあ大体俺見ててくれればさ、楽しいこといっぱいだし、いつもアホみたいに笑ってるだろ？だからさ、笑ってたらきっと、そのうちいいこと、またやってくるから。そしたらもっと笑えばいいよ、その時。だから、焦らないで、ゆっくり仕事探そう。俺も手伝うから。はい、以上でーす。おーい。普通でしょう。すごい、下のクオリティですね。はい、普通でしょう。俺途中でゴクって聞こえたんですけど。なんかすごい何かを飲みましたよ。
うん、だからね、うん、緊張するんですよ。うん、何言ってんの俺ね、ほんとね、昔からずっと思ってたんだけどね、なんで俺声優やってんだろうな、たまに思う時あるんだよね。俺も思う、うん。緊張するよね。緊張するんだよね。マイクがあるとね。緊張するんだよ。困るよね。フリートークをしてるだけならいいんだけど。うん。ね、やれって言われたら、ね。そう、いざなんかこう、やれって言われると。俺も脇汗すごいもん。俺今、胸汗すごいもん。さすが、平和の象徴だね。ハトだね。ハトだね。ハト胸だね。もう次で終わりでいい？聞いちゃったよ、この子。じゃあ。ついにね。うん。アドル。これね。あ、これ、ちょっといいよ。ミスティネーム、すずさんです。ありがとうございます。ありがとうございます。下野さん、かじくん、こんばんミスティ。こんばんミスティ。初投稿です。おありがとうございます。はい。私は学生なのですが、うん、夏休みということもあり、新たな挑戦として飲食店でアルバイトを始めたのですが、うん、思っていた以上に仕事が辛く。そこで、パーソナリティのお二人に疲れた心を癒してもらうべく、お便りしました。うん、設定がですね、バイト先の先輩という設定で一言いただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。はい。なんかすごく正統派な2枚が来ましたね。そうですね。うん。たまには変化球も味わいたいですね。変化球、まあでもばっかりがいいかな。そうだね。うん。やっぱばっかりがいいかい。うん。まだそっちの方。癖物がね。そうだね。恥ずかしくなるんだよね。うん。リアルだから。そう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 。今回はまず俺が先だね。お、行くか？じゃあ、疲れた、バイト始めて疲れた、すずさんを、バイト先の先輩という設定で一言、お願いします。3、2、1、ミスティ。ふぅ、ああ、疲れ。ああ、仕事そろそろ慣れたか？ああ、そっか、まだ大変か、辛いか。まあ、確かにね、うちは飲食関係だからさ、何かと忙しかったりとかするけどさ。まあ、でもほら、うちのバイト先、結構みんな仲いいしさ。で、結構、夏とかだと、旅行行ったりするんだよね。その時にいろいろ店長がおごってくれたりとかするからさ。だからそれ、いろいろさ、こう、店長にねだったりとかさ、いろいろしてさ、もっと美味しい汁を吸おうぜ。へへへ。なんてな。とにかく頑張れよ。なるほどね。なるほど。よし。あるある。うん。あるよ。あるよ。そうそう。よくある。あるね。よし。よし。よし。はい、ゆうたん行ってみよう。はい、ゆうたん行ってみよう。力。俺らしかこれ面白くないんじゃないの？そうだよね。そうだよね。はい、ということでですね、うん、それでは行きましょう。うん、バイト先の先輩から、一言。3、2、1、ミスティ。お前またやったのかよ。このパンの間にはこの肉って言ったろ？違うよ、そっちも。ほら、その、ジュースはここ。それ、コーヒーだろ？色味でわかんねえのかよ、もう。ああ、じゃあこれ。これが、この、マニュアルだから、読んで。あとこれ、来週のシフト表。あとこれ、俺のメールアド。何かあったら、電話したよ。気持ち悪い人だし。やってて楽しかったなぁ。お、久しぶりに行きましたね。スマイルデイズ。これは、ひろたんのツボだったんですかね。いや、やったー。これは、いやー、よかった、よかった。よかったよ。よかったよ。やべえな。俺、だから言うたんすって、ほんとに。なんでなんで、どこでなのか聞きたいよね。いや、なんだろうね。俺の狙いと違うとこなんだよ。もうね、さ、なんだろうね。せっかい、俺の中で面白いと思ったポイントは、うん、まあ、とりあえず今までの流れで、まあ、いろいろふつふつと俺の中ではこう、湧き立ちそうになってたのをずっと我慢してたわけさ。え、さっきのあの、さっきのあの、あ頭の、うん、お前何やってんだよ、お前。うんうん、色見たらわかんだろ、みたいなのも、ブツブツ言ってんの、ね、てんのも、うん、俺の中ではちょっとふつふつと来てたんだけど、うん、知ってる我慢してたね。知ってる。で、それでその後さ、うん、なんかこう、これはシフト表な、とかって、またさらに辛く当たって、うん、まあ、最後なんか来るんだろうな、と思ったら。あとこれ、俺のメールアド、なんかあったら、連絡しろよって。もう、完全に普通の先輩じゃなくて、ナンパかよと思ったの。うん、で、その後になんか、ゆうたんがさ、俺なんか気持ち悪いやつだなって言った瞬間に、もう俺の中で無法ですよ。無法、もう完全に。無法ですよ。もう今、
さあ、ずーっと耐えてたものが、爆発しちゃった。もう、完全に、起爆スイッチ。俺なんか気持ち悪いやつだなって、もう起爆スイッチでさ、ボーンってなって。もう今この状態。いや、もうたまんねえ。この人、普通にラジオの収録中に大爆笑しちゃってんだよね。普通に聞く方がさ、こうなるもんじゃん、ラジオって。いやー、やっぱ言うたら面白いな。いいよ。いやー、最高だよ、ほんとに。やってて楽しい。ねえ、うん。はい。みんな、ね、これでなんとか満足して。そうですね。うん、まあ、皆さんね、渾身の、ね、僕たちの渾身の位置で、まあ、皆さん、癒されたかどうかは分かんないけども、うん、僕は癒されました。うん。僕も、ヒロタンの笑いに癒されました。はい。はい。ということで、まだ、多分癒され足りないと思いますので、そういう方はお便りお待ちしておりますので、よろしくお願いします。